どうも、トムヤンテニスチャンネルのトムヤンです。MJ です。はい。今回はちょっと MJ と語りながら、はい。僕が、僕、小6か中1かなんかその辺からテニスを始めたんですよ。はい。で、フォアハンドにすごく悩んでたんですね。うん。で、その時よく言われてたのが、手打ち。あ、はいはいはい。手打ちって手だけで、ラケットスイングしてしまって、はいはいはい、スイングがちっちゃかったりとか、ボールが全然飛ばないとかいう。テニスやり始めにありがちですもん、ね。ありがちありがち。やっぱり手振ってるように見えるもんな。上手い人見てても、うん、結局は。だからその手打ちを直したんですよ。はい。中学、高校生の時に。はいはいはい。だから3年ぐらいはずっと手打ちでやってて、うん、高校生の時にその手打ちじゃ、やっぱり試合も長なるじゃないですか。うんうんうん、だから手打ちを直しましょうということで、まあ、いろんなメニュー、まあ、いろんなメニューでも僕は2パターンしかやってないです、はい、たった2つのメニューで手打ちが直ったよと。お、うん、その手打ちを直す方法をちょっとね、はい、僕からちょっと紹介して、はい、MJ もちょっと紹介してやっていきたいと思います。じゃあもし悩んでる方はぜひご覧ください。どうぞ。はい、じゃあ手打ち直す方法ということで、はい、僕高校生の頃、まあ、部活でやってたんですが、コーチにしっかり直してもらいました、はい、おー、はい、いいっすね。その時まず一つ目なんですが、はい、やっぱり手打ちっていうのは肩が両肩がやっぱりそのままの形でこうやって動いちゃってるんで、肩と右肘が、はい、3点セットで動くようにちょっと矯正しました。あ、なるほど。矯正しました。はいはいはい、うん、ね、こうやってね動いてますよね、綺麗に、はい、両肩と右肘が一緒にこうならない。そうそうそう、そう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 、っていうのを矯正するためにいいボールは打てないですよ、この練習。左手で右肘持つ。ああ、はいはい、持つね、はい、持って両肩とここの右肘を一緒に動かして打っていくっていう練習しました。これちなみにインパクトまではしっかり3点セットで動かして、その後は別に手動かしていいです。これやりすぎロボットみたいな。そうそうそう、たまにいますよね、こうフォアハンドもやっぱり体使うぞーってなってもう完全に反転しちゃってる人、うん、もうどんだけ回んねんってなる。そうそうそう、確かにこれバランス失うもん、はい、もう打ち終わったら前ぐらいで、うん、終わってもらったらいいんで。だからインパクトまでは3点セット、両肩右肘ぐーっと出ていって、当たった後はもう手をぐーっと回してもらったらいいかなと。こういう練習をまず僕はやりました。はい。じゃあなんかこう肩の動き、右肩の動きがよう分かるようになったかなと思います。ちょっとこれを打ってやってみたいと思います。こっちで出して、もう普通にボールポイッと上に投げてもらって、もう最初からラケットも引いておきましょう。右肘に手を置いてもらって、この状態で3点セット、わかります？この出だしから3点セット、3点セット、当たるまでは3点セットで入ってもらって、この後はぐーっとラケットを自分でちょっと操作してもらって結構です。こうやってね、こうするとぐーっと後ろの足が立ち上がるようなスイングになるんで、体重移動も綺麗にできるんで体が回りやすいんです。やっぱり体重移動しないと骨盤って回らないんで、ってことは体が回らないんで、体重移動ができてないからこういう形になるんで、ぐーっと前に体重をかけながらっていうイメージを持ってもらうと3点セットもイメージしやすいかなと思います。ギリギリ持って、持ってるからといって勝手に3点セットになるわけではないんで、持っててもできないことはないんで、これでも肩も意識してね。そうですね、自分の左手で肘持ってくるようなイメージでもいいかもしれないですね。ちょっと意識できない方はぐーっと無理やりね、3点セット、これを練習してもらえると簡単に肩の入れ替えっていうのが意識できるかなと思います。確かに、はい、なるほど。こんな感じです、僕。あ、はい、なんかあります？プロのその練習のラリーとかで共通して言えるのは、そうですね、手打ちってやっぱ体が残った状態で、まあ、こう手だけのスイングじゃないですか。なんでプロの方がしっかり肩のこう、今もこの肘持ってっていうのそうなんですけど、肩のローテーション、肩の入れ替えがしっかり行われてる
で、肩のしっかりが、入れ替えがしっかり行われてるんで、ラケットスイングがこう、ぐーっと大きくスイングできてる状態になってるんで、その肩の入れ替えを、まあ、行う最初のこの動きってやっぱ足やと思うんで、プロの人って基本的にこう、こういう動きやっぱラリーから来てあるんで、こういう動き、足。ここでそのままパーンって終わるというよりは、ぐーっと入って、お尻の力使って足伸び上がって前まで出てきて、また戻るっていう動きを、してるなって僕は感じたんで、それを結構、なんやろ、ラリーとかでもちょっと取り入れるようにしてます、僕は。っていう感じですかね、僕は。あの、マイシン、僕ら、そう、もうまさに、まさにそうでしたね。奥田選手、まさに。覚えてますか？もうみんなぐーっと入って、ここまでこう、スイングしてました。プロの人でもこんな基本に、忠実にラリーしはるんや、まあプロやからこそかもしれないですけど、しはるんやって感もうさらにまだ感じましたよね。じゃあね、そこちょっと意識 してますね、今でも。やっぱ強い、ボールが強いから体を使って負けないようにしてるっていうのもあるよね。そうですね、確かに。ほんとさっき MJ が、こうやって体を使う、肩を入れ替えることによってラケットを大きく振るっていうの、これもすごく大事なことでありまして、僕もその高校の時のコーチに言われまして、まあ僕脇が締まったこういう小さいスイングになってしまってたんで、まずここを開ける必要が、ちっちゃく引いてて大きく振るとかできないんで、逆に大きく引いててちっちゃく振るとかいうのも難しいんですよ。まあ慣れてたらできますけど、それを調整するのって難しいんで、まあ脇を開くことを覚えるためにラケットの先を、僕もこんなやったんですよ、立てて。ああ、はいはい。でもチョリチョリのスピン、はいはい、もう入ってもちょうどチャンスボールみたいな、なるほどね、スピンがいい感じに入って、でもサービスラインより奥に落ちないみたいなフォアハンドだったんで、だからあのラケットの先をもう大げさに、ああ、外に、向こうの壁、後ろ、後ろにつくぐらいまでやってました。ああ、なるほど。だから僕の高校時代の動画とかあの残ってるんですけども、こんなフォアハンドです。こんなフォアハンドでした。で、直球で向こうのフェンスぐらいまでまず打てと。あ、はいはい、体を使って、あーと。なるほどね。それはまあ、そう、よくやりますね。ちょっと待ってます、はい。こうやって、ラケットの面を下向けて、ラケットの先向けて、ちょっとフォームとしてはね、ちょっとブサイクかもしれないですけど、このまま、懐かしくてできる。ボールをアウトしろと。ただのイボール。めっちゃイボール。こういう風に練習をしてました。で、ボールがむちゃくちゃ飛ぶようになったら、ちょっと今アウトがね、少なかったです。アウトするようにやってたんですね。で、アウトしたら次はスピンをかけてコートに入れるんで、ボールに威力は出ましたから今ので。スピンをかけるために、ちょっとずつラケットを立てなさいと。この形からラケットを立てるように引きなさいと。教えてもらいました。で、立てたらスピンがかかりやすくなってくるんで、さっきのボールの威力に回転がかかってコートの中収まると。わかります？だからものすごく伸びのある深くていいボールになるんですね。だからまず直球でまっすぐボールを飛ばすことを覚える。これダメですよ、これは。さすがにこれであのアウトはいいアウトではないんで、しっかりまっすぐ打って直線的に、はい、まっすぐ打ってアウト狙う。結構難しいです。あ、こういうのですね。こういうの、これにちょっとアウトしてきたから、ごめん、ラケットの先をちょっと立てて回転をかけたら、ああやってものすごく伸びのあるスピンボールが打てるようになるんで、あ、やっちゃった。ちょっとずつ立てて回転を増やしていくっていう。これじゃあちょっと回転量が少ないんで、こうまっすぐ入りやすいからね。立てて、こっからスピンをかけていくって覚えてもらうと、なるほどね、威力と回転が加わると。なるほど。これ覚えてもらうと、1ヶ月で上手くなります。これ本当に。まさに。まあでも軟式の方とか、結構そういう、こういう打ち方じゃないですか。ああ、そうやね。めちゃめちゃ当たりいいですもんね。あ、いいですね。軟式の人が公式やったら、めっちゃ当たりいいんですよ、やっぱ。まあ、アウトは多いんですけど、うん、あの、当たりいいんで、そこ、そういうイメージですかね。体を大きく使うっていう。そうやね。お兄さんね。うん、お兄さん、ね。ポケットウェザーお兄さん。うまかったっすね。うまかった。はい。フォアハンドめちゃくちゃうまかったもんね。なるほどね。そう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 。っていう風に、ちょっとずつ、
手打ちをまあ直していったかなっていう。うん。ちょっとあの手打ちの人ってちっちゃいスイングになって弾道こう高くなってボールが浅いみたいな人結構多いんで、ちょっと僕からしたら直球勝負を覚えてもらって、そっからスピンをかけるっていう段階を踏んで覚えてもらってほしいかなと。なるほど。思いますね。はい。まああのちょっと手打ちに悩んでる方は、今僕と MJ が言った、まあ練習メニューを、はいはい、どなたかちょっと誘って。そうですね。球出しで練習してほしいですね。うん、球出しの方がいいですよね。もちろん。ラリーじゃなくて。はい。球出しで練習してもらって、ちょっと安定してきたなと思ったら、ちょっとラリーとかでも実践してもらえればいいかなと思います。そうですね。ラリーもね、僕、ボレストのストロークをよくやってました。ああ、僕も結構やってました。うん。もう早く構えならダメですね。そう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 。で、ボレストのストロークって直球勝負になるんで、結構。だから分かりやすいというか。確かに。ロングラリーだとやっぱボール飛ばさなあかんっていうので、こういう弾道を最初から打ちがちなんで、そうするとまたラケット立ててちっちゃいスイングとか戻ってしまうかもしれないんで、いっぱいボレーストロークのストロークの方をして直球のボールを覚えてもらった方がいいかなと。そうですね。そこからスピンをかけて練習していってもらったらいいかなと思いますね。ボレーがもうめちゃくちゃ上手い人と練習せなんですね。いいですね。壁のような人と。MJ です。いつでもか。いつでも。MJ さんにボレーしてもらいたいんですが、見たら面白いですよね。そうですね。はい。まあ手打ちで悩んでる方はものすごく多いと思いますので、はい、この動画ためになったら嬉しいかなと思います。はい。はい。まだ何かね、なんかリクエストとかでね、そうですね、これ直したいんですけどとか言ったら、はい、なんか僕たちが経験したような、そうですね。経験をもとに何か言えたらいいですね。うん。やっぱ経験してると分かりやすい、ね、気持ちがね、うん、あれば、また何か動画作っていきたいと思いますので、はい。はい。皆さんも頑張ってください。よろしく。